何のことかな。旦那が静かになったわ。私は家族に好かれました。一緒に寝れるって最高やな。目覚めがすごかったぜ。久しぶりにいい夢見れたよ。美容にも大事。正解はスリーム。いびきケアはあなた一人だけのためではありません。